On se retrouve également pour la 18e partie de Dragon Ball Z Kakarot. On continue notre aventure avec Sangohan. Et on a débloqué aussi dans l'entraînement avec Sangohan le Kamehameha, parce que je crois au niveau 62, on va débloquer le Super Kamehameha. C'est un truc que j'ai pas encore débloqué depuis le début du jeu, oui. Je sais qu'on aurait dû y aller depuis très longtemps, mais c'est vrai que j'y pense pas forcément. Comme je fais la quête principale, je m'oriente pas trop sur les entraînements, mais c'est très important pour débloquer un peu les nouvelles capacités de Sangoku, de Vegeta, de Trunks, etc. Et c'est vrai que je prends pas forcément trop le temps. Donc, les précommandes de Sparking Zero sont arrivées, hein, comme vous avez vu, 80€, 110€ et 120€, donc exactement 109€ et 119€. Donc ça, c'est pour les versions des maths hein, que je vous parle, avec un saison de pass et quelques jours en avance. Alors, quelques jours en avance, ça me bride un peu, parce que j'aime pas trop en tant que créateur de contenu. Vous savez que Bandai Namco offre des clés souvent pour les gros YouTubeurs, et du coup, ils auront la chance de pouvoir sortir les jeux en avance, donc du coup, il y aura beaucoup de gameplay sur YouTube, et malheureusement, nous, en tant que petits créateurs de contenu, on n'aura pas le choix de mettre 120€ pour être un peu dans l'algorithme de YouTube sur Dragon Ball Z Sparking Zero. Donc, en tant que gamer, de jouer quelques jours en avance, je pense que c'est pas forcément très gênant. Mais en tant que créateur de contenu, je trouve que jouer en avance, bah, c'est très important parce qu'il faut se mettre à la page des autres. Et puis, on est obligé de claquer au plus fort, hein, le prix, malheureusement. Mais en tout cas, le saison de passe, je sais pas trop ce que ça va donner. J'ai vu qu'on va avoir 20 personnages en plus. Mais voilà, je sais pas trop quoi trop en penser. N'hésitez pas à me dire, vous, dans les commentaires, ce que vous en pensez, ce que vous ferez à ma place. Est-ce que vous prendrez le saison de passe ou pas? Ou alors, ça vous dérangerait pas d'attendre le 11 octobre pour faire le let's play sur la chaîne YouTube sur le Sparking Zero. Comme je vous ai dit, forcément, on va le faire. Donc là, on continue notre aventure. On est en train d'affronter Ebu. Et puis, il fait super mal. Et nous, on est niveau 58 avec Sangohan. Donc voilà. Et puis, n'oubliez pas de vous abonner. C'est pas encore fait pour soutenir la chaîne, les amis. Le petit pouce bleu. Puis, n'hésitez pas à me rejoindre également sur les réseaux. Tout est dans la description de la vidéo. Comment me soutenir et comment me rejoindre. Allez, on est parti pour continuer l'aventure sur le Kakarot. Sur la PS5. Oh, ok. Étourdissement. Oh, stylé. C'est mieux que l'autre qu'on avait, hein, carrément. Par contre, ça lui fait pas beaucoup de dégâts, je trouve. Hein. Ouais. Ça lui fait pas beaucoup de dégâts. Alors je récupère un peu de kill hein. Allez, étourdissement, c'est le moment d'en profiter. Allez, 3 d'un coup là. Peut-être 4. Allez, 4. Mais il a une sacrée défense, hein, parce que du coup, ça fait vraiment pas de dégâts. Ok, oh, on l'a quand même bien enchaîné un bout, hein. Ah, on l'a bien enchaîné. Les haricots, ah, ils sont revenus, ok, cool. Bon, on est passé 59. Hein. Jamada yo. Kitae!
ランクス君、どいつが魔人かな。知らない奴らばかりじゃないか。おい、魔人ブー、海王神のとどめも刺しちゃっていいぞ。腹減った、こいつ食っちゃおう。ダーブラ、お前まだ生きてたのか。バビディ様、そいつは、魔人ブーは決してあなたの忠実な部下になるようなやつではありません。今のうちに始末しておかなければ。お前食べちゃおう。ぬれ、クッキーになっちゃえ。素晴らしいぞ、魔人ブー。ピッコロ、これは。魔術が解けたのか。お前たち、こんなとこで何してるんだ。クリリンさんたちこそ、今まで何してたの。さっきまでは石化させられていたが、どうやら魔術をかけた奴が死んで元に戻ったらしいな。なんだこの恐ろしい木は。まさか、魔人ブーが。魔人ブー、こいつも食ってしまえ。おう、バビディの洗脳によって強さを手に入れたベジータと悟空は、これまでの因縁に決着をつけるように全力で戦っていた。戦いの最中、二人は突然現れたとてつもなく巨大な木を遠くに感じ取る。巨大な木の正体が復活した魔人ブーだと悟った悟空は、戦いを中断してブーを倒そうとベジータに呼びかける。悟空が戦いに集中できないと判断したベジータは、その提案をやむなく受ける素振りを見せるが、それは悟空を油断させるための嘘であった。ベジータは悟空の不意をついて悟空を気絶させる。そしてベジータは自分が呼び出してしまった魔人ブーとの落とし前をつけるため、ブーの元へ一人向かうのだった。俺が出してしまった魔人ブーは俺が片付ける。貴様との決着はその後だ。まだ俺が生きていたらな。Ok, on est parti pour jouer avec Vegeta, Majin Vegeta. La transformation de Super Saiyan 2 de Vegeta est désormais disponible. La fierté de Vegeta. Eh oui. Ah, Vegeta là, il est quand même sympa, hein. Il tue pas forcément son goût. Gohan no ki wa sude ni kiete shimatta. Yuruse, ore no sei da. Are ka. Tsuide da, bukkowashite yaru ka.僕の宇宙船が。きちょう、どういうことだよ。よう。ベジータ、貴様なんてことを。宇宙船を破壊しろなんて命令はしてないだろ。そのブサイクな間抜け面が魔人ブーか。貴様、
よくもご飯を殺しやがったな。ご飯ブサイク？なんだ？みっともない変な顔ってことだよ。ん？怒っちゃったもん。俺一人地獄にはいかん。貴様らみんな道連れにしてやる。On est parti direct. Hein. Hein, il avait peur. Hein. Allez, c'est parti. Niveau combien lui ? Waouh, 68. Waouh, waouh, waouh. À chaque fois, ça, je me fais avoir. Ah, il fait mal, hein. Il fait grave mal, hein. Ah, il m'a carrément transformé. Deux fois hein, qui me fait le coup. Ouais, je peux rien faire. Eh bah dis donc, heureusement j'ai pu récupérer ma vie, hein, parce que... Waouh. Là franchement il me mettait cher, hein. は貴様だバビディ。そんな。
ママを大切にしろよ。どういうこと、パパ。ママを大切にしろって。お前たちはどこか遠くへ避難していろ。魔人ブーとは俺一人で戦う。いやだ。俺たちも戦う。三人でやればきっと倒せるよ。トランクス、お前は赤ん坊の頃から一度も抱いてやったことがなかったな。え？抱かせてくれ。え？パパ。なんだよパパ。やめてよ、恥ずかしいよ。元気でな、トランクス。え？ガー！ああ！なんでトランクスくんを殴るんだよ！二人を連れてできるだけ遠くへ離れてくれ。頼んだぞ、ピッコロ。貴様、死ぬ気だな。一つだけ教えてくれ。俺が死んだら、あの世とやらでまたカカロットと会えるか。それは無理だ。お前は罪もない人々を殺しすぎた。死ねば肉体は無となり、魂も損とは違う世界に運ばれる。そうか、残念だ。もういい、行ってくれ。急いでな。こら、逃がさないぞ。待て、魔人ブー。そいつはこの俺を倒してからにするんだな。わかったか、この醜い風船野郎め。また悪口言ったな、弱虫のくせに。貴様の片付け方が分かったぜ。やっとな。おい、ベジータのやつどうするつもりなんだ。殺されちまうだろう。あいつは初めて自分以外の者のために戦おうとしているんだ。己の命を捨てて。貴様を倒すには二度と修復できないよう粉々に吹っ飛ばすことだ。さらばだ、ブルー、トランクス、そしてカカロット。二人を頼んだぞ。俺は結果を見てくる。ああ。そうか。少々のダメージを与えただけでは、魔人ブーは再生してしまう。そうさせないほどバラバラにしたのか。己の身を犠牲にして、あいつに救われたか。あ、お
バビディ、まだ生きてやがったか。とどめを刺してやる。なんてことだ。魔人ブーの破片が。魔人ブーは生きていた。ブー！ おい、僕を回復しろ。さっさとしろ。封じ込められたいのか。はあ、よし、いいぞ魔人ブー。あの緑色のやつと2匹のチビめ、絶対に許さんぞ。バビディ様と魔人ブーの恐ろしさを見せつけてやる。この星を地獄に変えてやれ魔人ブー。あいつらが現れるまでどいつもこいつも殺して殺して殺しまくれ。死んでない魔人ブーが。そんなベジータは無駄死にだってのか。地上は危険だ。神の神殿にこの二人と仲間だけでも連れて行くぞ。希望の星はこの二人だけだ。わずかな希望だな。人物の気は感じるが、ベジータの気がねえ。まさか、やられちまったんか。あいつが、ご飯の気も感じねえ。どうなってんだ。ん？ピッコロとクリリンは生きている。石から元に戻れたんだ。二人なら、何がどうなったか、知ってっかもしんねえぞ。ピッコロたちは神様の神殿か。Et oui, ils sont partis au palais divin. マジンブーか。一体どんなやつなんだ。お、悟空。悟空じゃないか。生きてたのか。何があったか聞きに来たんだ。なんてことだ。ご飯も海王神様もベジータまでもやられちまったなんて。魔人ブーの強さは海王神様が恐れていた通り想像を絶するものだ。このまま放っておけば本当に間違いなく地球人はおろか宇宙中の生物は全て消えてなくなる。でもよ悟空、お前が生きていてくれたのは不幸中の幸いだ。魔人ブーを倒せるのはお前だけだよ。はっきり言おう。無理だ、オラには倒せねえ。え？ベジータとオラとはほとんど実力に差がなかった。そのベジータが捨て身でやっても魔人ブーはへっちゃらだったんだろ。悪いが、どうやっても勝てねえ。そうか、そうだな。くそー、
ベジータかご飯のどっちかだけでも生きてたらまだなんとかなったかもしれなかったのに。いや、大人数でかかってもおそらく無理だったろう。そういうレベルじゃなかった。いや、そうじゃなくてフュージョン使うんだ。え、なんだよそれ。フュージョン、融合ですね。メタモル星人の得意な術だ。知ってんか、デンデ。そうだ、あの世であったメタモル星人から教えてもらった術さ。力や体の大きさがかなり近い場合にだけできる合体技なんだ。つまり二人が一つに融合することでそれぞれではできねえようなすんげえ力を持つ新しい一人の人間になれるんだ。30分したら元に戻っちまうんだけは注意しねえといけねえんだけんどな。なるほど。ご飯かベジータ、どちらかでも生きていればお前とそのフュージョンをしてとてつもない戦士となり魔人ブーと戦えたわけだな。だが今は二人ともこの世にはいない。もしかして最悪の事態ってやつかな。中で寝ている二人、ゴテンとトラックスは力も大きさもほとんどそっくり。できないのか、フュージョン。いいぞミスターポポ、その手だ、その手があった。ピッコロ、ギリギリまでオラがチビたちにフュージョンを教えるけんど、それだけじゃとても時間が足りねえ。あとはおめえが引き継いで修行してやってくれねえか。よし、わかった。いいぞいいぞ、希望が出てきた。あのチビたちならやれるかもしんねえぞ。ただし、トランクスとゴテンがフュージョンとやらを完成させるまでかなり時間がかかりそうだ。それまでには相当な数の人間が魔人ブーの犠牲になるだろう。もしかしたら絶滅、いや地球そのものが消滅させられるかもしれん。これは賭けだ。耐えねばならんぞ。もし絶滅させられてもおめえたちとドラゴンボールさえあれば元に戻ることもできる。なんだ、急に暗くなったぞ。これはシェンロンが出るんか。なんで。ドラゴンボールを集めて持っていたのはブルマさんだろ。まだ事情は知らないはずだ。何のためにシェンロンを。そうか、ベジータは武道会場でたくさんの人たちを殺した。それを生き返らせようとしてるんだ。まずいですよ。今3つの願いを叶えてしまうと今度は1年後にしか。すぐに行って止めてくる。悟空が推測した通り、ブルマたちはドラゴンボールを使ってベジータが殺した人々を生き返らせようとしていた。すでにその願いは叶えてしまっていたが、悟空が割って入り残り2つの願いを叶える前になんとか止めることができた。シェンロンは消え、次にドラゴンボールが復活するのは4ヶ月後。何が起きているのか分からず不安なブルマたちを避難させるため、悟空はみんなを神様の神殿に連れていくのだった。そしてここにドラゴンボールの願いで生き返った者がいた。私は確かダーブラに殺されたはず。生き返ったのか、信じられん。海王神様、一体何が。ほう、よし、生きておられる。海王神様、海王神様、よかった、間に合ったぞ。キビト、どういうことだ。お前は
確かに死んだはずです。しかもバラバラになって。はい、私も一体どうやって生き返ったのか不思議で。そうだキビト、急ぎなさい。ゴハンさんも危ない。え、絶対に孫ゴハンさんを死なせてはいけません。ん、これは海王神様と同じく危ないところでしたな。よかったキビト、ゴハンさんのパワー回復は海王神界についてからにしましょう。まさか人間を海王神界に踏み入れさせるおつもりなのですか。そうですよ。さあ急ぎましょう。死んでしまいますよ。はい開会。海王神界、つまり私の世界です。え、海王神様の。本来この海王神界は人間がおろか神や海王ですら来れない聖域なのだぞ。あ、お宅は確か死んだはずじゃ、生き返れるんですか。いや、そうではない。私にもよくわからないが、なぜか生き返ったのだ。なんで僕をここへ。Z ソードを使って魔人ブーを倒してほしいのです。ゴハンさんならきっとあの剣を使えるはずです。Z ソード。お気は確かですか、海王神様。人間などにあの Z ソードが使えるわけありますまい。この私はおろか、何人もの海王神様でも全くどうにもならなかったあの伝説の剣を。キビトは死んでいたから知らないのです。このゴハンさんの信じられないほどのとてつもない力を。とにかく試しに行ってみましょう。ついてきてください。その服装、この聖域にはふさわしくないな。Ah, j'avoue que cette tenue est vraiment magnifique. L'épée divine légendaire. Ouais, c'est clair que cette tenue, elle est vraiment classe, hein. Z-Sword. 私の知る限り、この剣を抜くことのできた者は誰もいません。引き抜くんですか。なんか昔話でこういうのあったな。このZ ソードっての抜くことができたらどうなるんですか。凄まじいパワーを得ると伝えられている。そう、おそらくあの魔人ブーをもしのぐほどの。本当ですか。すっごくよく切れるってことかな。おっかなそう。心配するな、お前には抜けん。キビト、黙って見ていてごらんなさい。さあ、ゴハンさん、やってみてください。はあ、よし。よし。スーパーサイヤ人か。まあ同じことだと思うがな。無理だ。何人もの海王神様が挑戦して抜けなかったものが、なんで人間に抜くことができよう。
ほら、やった！なんと！どうせ言わなきゃいけねえことだから言う。ゴテンとトランクスは無事だが、ゴハンとベジータは魔人ブーに殺された。ジジイ、ベジータが、そんな。僕の声が聞こえるかな、地球の諸君。今魔法でお前たちの心に話しかけてるんだ。目をつぶってみてくれ。これから映像を送ってやるからさ。僕はバビディという怖い魔導士だよ。そしてこいつは僕の家来のもっともっと怖い魔人ブー。なんだこりゃ。見えるか、お前も。どうなってんだ。実は今日不愉快な目に遭っちゃってさ、ある3人のバカたちを探してるんだよ。こいつとこいつとこいつ、この3人のバカが出てこないとどうなるか、これからちょっとだけ教えてあげるよ。さあ、始めろ魔人ブー。おい、あの野郎、やりやがった。もう一度言うよ。この3匹がどこにいるか教えるんだ。でないと5日間後には地球人は全滅しちゃうよ。じゃあ情報待ってるよ。くそ、あの野郎。あいつらがベジータとゴハン君を殺したのね。みすみす犠牲者を出すことはない。俺が出ていく。ダメだ。おめえが死んじまったら誰がオラの仮にトランクスとゴテンにフュージョンを教え込むんだ。殺されたみんなや破壊された地上はドラゴンボールで元に戻れるんだ。気にすんな。なるほど。嘘だ。パパがあんな奴に。泣くな。そんな暇はねえぞ。悔しかったら新しい技を早く覚えて仇を討て。分かったな。始めぞ。ピッコロもよく覚えておいてくれ。よし、フュージョンの修行を始めぞ。地球人の諸君、たった今、なかなかの情報が入ったよ。3匹の中の1匹、トランクスとかいうガキは、西の都にあるカプセルコーポレーションとかいう家に住んでいるらしいよ。これから行ってみようかな。そこにいるといいんだけどね。早く出てきた方がいいよ。自分の住んでる町が消えちゃうから。くそー。
家にはおじいちゃんとおばあちゃんがいるんだぞ。ソン君、今の聞いた？パパもママも殺されちゃうわ。それに西の都も破壊されちゃう。大丈夫だ、ドラゴンボールで生きれる。違うの、研究所が吹っ飛ばされちゃったら置いてきたドラゴンレーダーもパーよ。あのレーダー特殊な部品が使ってあるから、そこいらじゃできないのよ。つまり二度とシェンロンは呼び出せないってわけ。え、困ったな。よし、トランクス、お急ぎで家に行ってレーダー持ってきてくれ。魔人ブーとバビディはオラが一時食い止めておく。大丈夫おじさん、すぐにやられちゃうんじゃない？まあ少しぐらいはなんとかなるさ。それより急げ、奴ら西の都に着いちまうぞ。急いで奴らのところへ行かねえと。どれくらい時間稼ぎできるか。Alors faut qu'on gagne du temps, faut qu'on rejoigne Bou. On sait ce qu'on va faire. いた。よ。貴様は。ちょっと忠告しに来た。いいか、おめえの探してる3人は近いうちに絶対現れる、約束する。だからそれまで待て。余計な破壊や弱い者いじめはもうやめろ。なんで待つんだ？何か企んでいるのかな？ああ、おめえらを倒す特訓をしてんだ。僕たちを倒すって？そりゃ千年特訓したって無駄だぞ。そんなのを待ってやるもんか。すぐにここに連れてくるんだ。だろうな、そう言うと思ったぜ。じゃあオラもちょびっとだけ抵抗させてもらおうかな。へへへ、面白い。お前の恐ろしさをはっきり見せてやれ。おい、魔人ブー、何やってるんだ。さあやってしまえ。わかったわかった。なんだおめえ、そんなに強いのにバビディの言いなりか。うるさい、余計なことを言うんじゃない。魔人ブーは僕の家来なんだ。言うことを聞いて当たり前だろ。なんだ、再び呪文で封じ込められたいか。俺を封じ込めたらお前あいつに殺されるぞ。こいつめ、いつの間にか余計な知恵をつけおって。でもあいつ倒してやる、良い子みたいで嫌いだもん。はあ、ちっ、しょうがねえな。無駄だ無駄だ。ベジータだってそれをやっても無駄だったろ。じゃあスーパーサイヤ人を超えた、スーパーサイヤ人をもう一つ超えてみるか。何？これがスーパーサイヤ人の状態。そしてこれがスーパーサイヤ人を超えたスーパーサイヤ人、スーパーサイヤ人2ってとこかな。くだらない変身だよ、大して変わってないじゃん。そしてこれがさらにそれを超えた。スーパーサイヤ人3だ。時間がかかってすまなかったな。
まだこの変化に慣れていねえんだ。怖い顔になったってちっとも怖くないぞ。そういうことだバカめ。あんなのあっさり片付けちゃえ魔人ブー。 OK、 super cool la nouvelle transformation。Ah mais non, j'aime pas quand il me transforme lui. Ok, bientôt étourdi. Ah, l'étourdissement il est remonté hein. Ça va super vite pour remonter cette barre là. Il me met cher quand même hein, le sacré boule hein. Après hein, niveau 69 aussi, ça joue beaucoup hein. Finish. Je crois que c'est le deuxième qu'on a fait, hein. Le super finish. On n'a pas fait beaucoup. Hein. Je crois qu'on a fait que deux. Et la première fois, je crois qu'on l'a fait avec Sangoku. Et donc la deuxième fois avec lui aussi. Oh, oh, oh. Damage nashika. Trunks no ki ga hayaku gokidashita. Dragon Raider o mitsukete.西の都を離れ始めたな。おい、なぜ戻る？お前と戦うの面白い。もっとやるぞ。そいつは光栄だが、オラには時間がねえんだ。割が蹴るぜ。逃げられると思うなよ。倒してしまえ、魔人ブー。いいか、バビディ。てめえの探してる3人は2日後に現れる。だからそれまで何にもしねえで待っててくれ。強いのかそいつら。けっけっけっ、僕がそんな言葉に耳を貸すと思うのか。ちっ、惜しいな。せっかく魔人ブーには楽しい勝負になりそうなのによ。消えた。ほい、逃げちゃったじゃないか。お前がグズグズしてたからだぞ、ウスネロ。探してこい。バビディ様、俺いいこと思いついた。な、何？いいこと？喋れないだろ。俺を封じ込める呪文も言えない。お前からいろいろ覚えた。もうお前に用はない。ヤッホー。さて、強いやつやってくるまで退屈だから
地球人全滅して遊んでよーっと。バビディがいなくなって魔人ブーは計算なしで破壊を楽しんでやがる。どうした、ソン。さっきのスーパーサイヤ人3ってのはな、使うエネルギーが大きすぎて一気にヘトヘトになっちまう。オラに残された時間はあんまりねえ。それまでに何としてでもチビ二人にフュージョンを完成してもらうしかないな。希望の星はあの二人だけだ。持ってきました。これでしょ、ドラゴンレーダーって。よし、もうほんの少ししか時間がなくなっちまった。おめえら気合い入れてやるよ。はい先生。二人の木の大きさを同じにする必要があるが、後で練習しておいてくれ。いいか、本当に難しいのはこれからだぞ。フュージョンポーズを二人全く同じに取るんだ。これからそのポーズを教えるから、よーく見て覚えてくれ。まず二人がある程度の距離を置いて立って、こうする。腕の角度に気をつけろ。フュー、腕を反対にしながら二人が近づく。この時動かす足は三歩分だ。ジョン、手はグーに変える。やはり足の角度に気をつけろ。はっ、こうして2人の指を合わせるんだ。外の足をピーンと伸ばすの忘れんな。どうしよう、かっこ悪いぞ。うん、じゃあ次は分かりやすいようにピッコロと二人でやってみっから、よく見てろ。お、俺がか。こうやって鏡に映したみてえに二人で逆に動くんだ。ふゆージョン、はっ。よし、さあやれ。ワン、ツー、ワン、ツー。悟空、もうそろそろ時間じゃ。あの世に帰るぞい。わかった。ピコロ、あとは頼んだ。ああ。悟空、元気でな。っていうのも変だが、元気でな。さようなら、ソン君。父、そう落ち込むな。おめえには御殿がいるじゃねえか。でも、もし魔人ブーに殺されちまったら。心配すんな。今やってる技が完成すりゃ、絶対負けやしねえから。あの世でご飯に会ったら、よろしく言っといてやるさ。うん。あの、私、ごはんくんはまだ生きてると思うんです。そうだな、生きてるといいな。はい。ではここまでじゃ。行くぞ、悟空。あ、なんだ、ごてん。うん、わかった。おめえ、父ちゃんに抱っこしてほしいんだべ。なんだ、
だったら早く言えばよかったのによ。ごてん、母ちゃんを頼んだぞ。じゃあなみんな、死んだらまた会おうな。あの野郎、演技でもねえこと言いやがって。よし、悟空、あとは自分で行けるじゃろ。お、サンキューばあちゃん。ご飯はもう天国に行ってんかな。ん？これはご飯。そうだ、ご飯の木だ。なんで、あれ、どこだ。ここでも海王界でもね。いて、よし。一体どこなんだ、ここは。Alors, j'ai la transformation Super Saiyan 3 de Sangoku est désormais disponible. Ouais, c'est beaucoup mieux. Hein. Le monde de Kaochin, eh ben oui, le monde il est très très beau là. Là, on va aller voir Sangohan. Avec sa super tenue qui est super classe. Et lui, il s'entraîne avec l'épée en plus. Hein? Oh, ありゃ、海王神様。それに死んじまったはずのなんとか上司さんも。お父さんこそなんでここへ。ああ、そうですか、魔人ブーはそんなに地球をめちゃくちゃに。それにしても、そいつがさっき話してた伝説の剣か、すんげえ切れ味なんだろうな。その Z ソードっちゅうの。そうだ、宇宙で一番硬いと言われる金属、カッチン鋼で試してみましょうよ。きっと豆腐みたいにスパスパ切れますよ、この Z ソードならね。いきますよ。Non, c'était pas si divin que ça, hein. さっさ、最強の剣が。ああ、海王神様が勝てんで試してみろっちゅうから。だって手にしたものは世界一の力を持つことができると。へへ、違いますよ。だ、あれ、なんだあのじいちゃん。わしゃよ、おめえのよ、15代前のよ、海王神なんだな、これが。15代前の？海王神様。昔、わしの恐ろしい能力にビビった強くて悪いやつに、あの剣に封じ込められてたんだな、これが。本当にそんなすげえ能力持ってそうなじいちゃんには見えねえよな。え、まあ。へんだ。だったらもう能力のことは教えてやらないよだ。え？冗談だってば。せーん、もう知らんもんね。
そのうち本物の女のおっぱいや尻触らしてやっからさ、教えてくれよ。ほんとか、ほんとだな。あ、ばっちりさ。やっぱ亀仙人のじっちゃんと同じタイプだ。そんでさ、その能力なら魔人ブーに勝てるんか。まあ絶対とは言えんがよ、いけると思うな。よしごはん、オラも下界には行けねえからさ、おめえブルマンに事情言って頼んでくれ。え、僕がブルマさんにそんなこと頼むんですか。尻やおっぱい触らせるだけで宇宙救えるんだぜ。宇宙は救えても僕がブルマさんに殺されそうだ。そんでその能力ってのはどんな能力なんだ。わしゃよ、隠された力をよ、限界以上に引き出すことができるんだな。聞いたことあるか、こんな能力。なんだよ、割とよく聞く能力じゃねえか。何を言うか、限界以上なんだぞ、以上。おい、あの剣を抜いたのはそこのお前だったよな。ちょっと来い。よし、そこに立って、あまり動いちゃいかんぞ。はい。では行くぞ、魔人ブーを倒してこい。ふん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 ふ
儀式に5時間パワーアップに20時間。Quelle dure 5 heures. おら、ちょっと昼寝してくるわ。頑張れよ、ごはん。そんな。結論。修行を開始してから1日余りの時間が過ぎようとしていた。よし、いいぞ。もうほとんど完璧だ。では、そろそろできるか試してみてもよかろう。よし、二人の気をピタリ同じにしろ。は、はい。いいぞ、始めろ。Juste badass, franchement, cette transformation. Magnifique, cette fusion là.俺を甘く見てないか。魔人ブーを倒すぐらいこのままで十分だぜ。貴様は魔人ブーの恐ろしさを何も分かっていない。まだその程度では絶対に勝てるわけがなかろう。高ビーなやつだけど大丈夫か。たった1日余りの魔人ブーの攻撃で、この地球の人々や町はなんとすでに8割ほどもが消滅させられてしまっていた。ブーは人々を粘土に変えて自らの家を作り、そこを拠点に次々と気ままに町を壊滅させていく。この間、
地球側もただ黙って見ていたわけではなく、一応軍隊も何度か出動したのであるが、やはり全く歯が立たず、ことごとく壊滅に瀕し、今はもうすでに無駄と知り、向かっていく者すらいなくなってしまった。だが残された人々は完全に絶望しているわけではなかった。救世主がまだ生き残っていることを知っていたからである。あのセルオも圧倒した世界一、いや宇宙一の戦士、そう不敗神話を誇る最強の戦士ミスターサタンがついに動き始めたのである。あれが魔人ブーの家か。いるのかな魔人ブー。いないのかな。いないぜ。おじけついたか魔人ブー。しょうがないな、いないんじゃな、戦えないもんな、帰るしかないか。カカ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 、ヤッホー、こんにちは。はじめまして。お前どんなお菓子になって食われたいか。いやちょっとお待ちください。私は家来になりに来たんですよ。お前俺の家来になりたいのか。それはもちろん。魔人ブー様に素敵なプレゼントがあるんですよ。ほら高級チョコレートですよ。どうぞ。チョコか。高級ってなんだ。とっても値段がお高くて美味しいってことですよ。ドキドキ。食べたぞバカめ。そのチョコには猛毒がたっぷり入っているんだ。うまいな。え？人間のチョコよりうまいぞ。そうっすか。お前面白いやつだな。家来にしてやる。え？どうもありがとうございます。いい気になるなよこのデブ。今に覚えてろ。ギッタギタにぶっ飛ばしてやるぜ。こうして魔人ブーのご機嫌を取りつつ、命を狙っては失敗を繰り返す魔人ブーとミスターサタンとの奇妙な生活が始まった。それから数日後。お帰りなさいませ。まだ食事を作っている途中でして。どうしたんですかその犬。こいつビビらない、逃げないのだ。なんでか聞いても言葉がわからない。お前わかるか。ああ言葉はわかりませんけど、そいつ足を怪我してるみたいじゃないですか。それで逃げないんですよ。なんだそうか。怪我を治してやるからビビって逃げろ。あ、それ逃げろ。なんだこいつ、逃げない、怪我治ったのに。そいつ喜んでるんですよ、助けてもらったから。ブーさん気に入られちゃったんですよ。こいつ好きなのか俺のこと。そうですよ、好き好き。お前と一緒だ。お前も俺が好き。え？あ、ええ、そうです。
ちょっと嬉しい。嬉しそうだな、こいつ。あの魔人ブー様、一つお聞きしてもいいですか。なんで人間を殺したり家を壊したりするんですか。そうやって遊ぶって言ってた、ビビディもバビディも。誰でしたっけそれ。俺を作った嫌なやつたち。そんな嫌なやつの言ったことを聞いちゃいけませんよ。ダメですよ。やっぱし殺したり壊したりしちゃ。お前はやっちゃいけないと思うか。まあ。じゃあやめた。もう誰も殺さないの？うん。どこも壊さない？うん。やったぞ。やっぱり俺は英雄だ。ここは坊ちゃん、この辺りですよ。魔人ブーの家が。なんだ、びくついているのか。どうってことないって言ってるだろう。第一、強盗に殺人に散々暴れ回ってきた後だろうが。それはそうですが、相手は魔人ですし。いいか、世界中の人間がブーに殺されてるんだ。俺たちがやった殺しもブーがやったと思うさ。とっとと行くぞ。なんでヒーローのミスターサタンが魔人ブーと一緒にいるんですかね。そんなの知ったことか。まとめてぶっ殺してやるさ。俺たちが新しいヒーローだぜ。外したか。信じられん。助かった。サンキュー。どうかしたんですか。逃げろ、犬と遠くに死ぬぞ。死ぬ。どういうことですか。早くしろ。はい。何なんだ。魔人ブーの強い怒りによって内に持っていた邪悪な部分が大きく膨れ上がり、もう一人の魔人ブーとなって飛び出した。つまり純粋悪の魔人ブーと無邪気な魔人ブーに分かれてしまったのである。元祖魔人ブーに勝ち目はなかった。分離した時力の大半を悪の方に持っていかれたからである。チョコにしてやる。
また変なのになった。どうなってるんだ。まだ覚えて。Il a eu grave chaud par contre, hein. フュージョンの修行が大詰めとなった中、ピッコロとデンデは魔人ブーたちのこれまでのやり取りを見守っていた。なんてことだ。おい、どうしたんだピッコロ。気づかんか、魔人ブーの気の変化に。え、奴は変化してしまったぞ。バカな地球人のせいで純粋な悪となり、体もより戦闘向きなものとなって、しまった。今度の魔人ブーは俺たちの木を見つけられるぞ。出せ。え、出せ。出せ。一体何を出せというのだ。俺と戦うやつ出せ。戦うと約束したぞ。ここにいるはずだ。大きなパワーここにあることを分かった。確かにここにいる。だが今は眠っているんだ。お前との戦いに備えたな。起こせ。俺待つの嫌い。くそ、やむをえん。ドラゴンボールで必ず生き返らせる。残った人間たちよ、すまんが時間稼ぎをさせてくれ。そうだ、お前は地球人を皆殺しにするって言ってたじゃないか。まだ地球上には随分生き残っているぞ。戦うのはその後でもいいじゃないか。さあ戦うぞ。戦うやつ出せ。わかった。だが今はその選手は寝ている。戦いの準備をする時間だけくれ。嫌だ。ミスター・サタンの子供も待ってほしいと言っているぞ。サタンと匂い似ている。よし、待ってやる。でもちょっとだけだ。トランクスとゴテンを叩き起こして精神と時の部屋へ連れて行け。わずかな時間でも
あそこなら数日分は修行できる。ああ。御殿たちが修行するため、わずかな時間を何とか稼いでいたが、ついに魔人ブーはしびれを切らす。やむなくピッコロは御殿たちが密かに修行をしている精神と時の部屋にブーを連れていくのであった。ここだ。だらだら歩きやがって。なんとか時間を稼いだが、外の1分が中では6時間になる。1週間は修行できたはずだ。頼むぞ。じゃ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 ーん、待っていたぜ魔人ブー。ん、あれか。そうだ、頼む、奇跡を起こってくれ。行くぞ。後でもスーパーサイヤ人になれるのか。 OK, du coup on a récupéré les deux emblèmes. OK, on va l'affronter. Oui, 70 quand même. OK, on va aller du pouvoir.Oh, c'est stylé ce pouvoir là, faut rien faire. Ah ouais, vraiment trop stylé ce truc.それとも他にも大技が。クックックあるんだよな、とっておきが。でもちょっとピッコロさんをビビらせちゃおうかな、その方が盛り上がるし。ダメだ、もう大技を出せるようなパワーが残ってないよ。おしまいだ、この世の終わりだよ。貴様もこれまでだ、魔人ブー。貴様や我々のいた世界とこの世界とのたった一つの出入り口を破壊した。もう一生ここから抜け出ることは不可能だぞ。へえさあ俺たちを殺し、永遠にここで孤独に暮らすがいい。この何もない世界でな。お、俺の好きな、お菓子は？ここには、ない。もう！なんで黙ってそういうことすんの！とっておきのすっごい技があったのに！お前、もう限界だっていうようなことを言ってたじゃないか。あれは軽いジョークさ。
可愛い嘘ってやつだよ。アホか。こんな時に何が可愛い嘘だ。あの家元に戻してよ、バカバカバカ。二度と戻せるか、バカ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 。そんなの。Superbou, je crois qu'il est en colère. Oh, ah oui, c'est vrai qu'il peut, il peut changer une sorte de portail. Piccolo-san, あれは。そんな、信じられん。とてつもない木の力で次元に穴を開けた。C'est ça, une faille entre les dimensions. しまった。消えた。何の音だったんだろう今のは。ラッキー。魔人ブー。ちょっと腹減ってきたからちょうどいい。何にしようかな。チョコに決めた。ダメだ。針の先ほどの穴も開かない。チェ、しょうがねえな。あれ使うか。なんだというのだ。ヒヒヒ、なんだと思う？じゃじゃーん。おい、何を。イエーイ。お前、それ、どうなっているんだ。どうなってるったって、知らないよ。でも、めちゃくちゃ強いんだぜ。なんて、喋ってる場合じゃないんだよな。ちょっと変わったか？バーカ、ちょっとどころの騒ぎじゃないで。すっごいすっごいすっごい強くなってしまったのだ。貴様、ここにいた連中をどうした？へへ、ここだ。お？食べちまったのか？チョコにしてな。Ok, un autre combat. Alors logiquement, il peut plus bouger quand on fait ça. Ok, on a réussi à l'attraper. À la limite, on peut enchaîner, hein. Enfin, c'est trop bien. やらせてたドーナツ。もっと
Clairement super fort, dis donc. Il a pris grave cher. Hein.的にどうかは知らんが、精神的に少し弱ってきている。ゲッヘッヘッヘッ、とどめだ。今度はもう元には戻れないぞ。バラバラになったのを火で完全に消してしまうからなのだ。あ、あれ。その頃、海王神会のゴハンは潜在能力を限界以上に引き出す儀式を受け続けていた。そしてその傍らの悟空たちは老海王神の出した水晶玉によってゴテンクスの戦いを見守っていた。やべえ、戻っちまいやがった。じいちゃんの海王神様、早くしてくれ。チビたちのフュージョンがパワーダウンしちまった。本当ですか、お父さん。あれじゃ殺される。よし、じゃあ行ってええぞ。5分くらい前から完成しとるから。完成してる。なんでもっと早くに教えてくれなかったんですか。バカたり、ピンチになってから行った方がドラマチックじゃろうが。大変だ。だったら急がなきゃ。どうやったらその最強の戦士になれるんですか。なに、お前よくスーパーなんとかに変身するじゃろ。あの要領じゃ、気合を込めればいい。スーパーサイヤ人の要領ですね。わかりました。はぁ、うん、すごいすごいですよ、お父さん。本当だ。本当にすんげえや。早く地球へ。取り返しのつかないことになってしまいます。素晴らしい救世主を送るのは私に任せてください。すまねえな、ごはん。オラ行きたくてももう無理なんだ。見たかったな、近くで。おめえがでっかくなったとこよ、お父さん。これでもご飯に合うことはね。おめえがあの世に来るまではな。頑張れ、魔人ブをぶっ飛ばしてこい。はい。では、すまん、頼んだぞ。はい。キビトさん、お願いがあるんですが、この服変えてもらえませんか。お父さんと同じ服にしてほしいんです。ぜひお父さんの道着で戦いたい。なるほど、お安い御用だ。色は惑星ポポロにいるカエルの糞の色だったな。山吹色ですけど。うん、バッチリ。ありがとうございます。私は行く。遥か遠い海王神会で偉大なる戦士の勝利を願っておるぞ。さよなら。二人の海王神様にもよろしく。よし、行くか。Le petit niveau supérieur, la transformation puissance libérée de Sangohan est désormais disponible. Ça va être vraiment ultime. En route, Sangohan sauve Sangoten et les autres.
Et bah nous on va s'arrêter là sur la partie, parce qu'on a fait une grosse partie aujourd'hui. J'espère qu'en tout cas ça vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à mettre votre pouce bleu les amis. Et n'oubliez pas de vous abonner si c'est pas encore fait, pour soutenir la chaîne YouTube. Sur ce, portez-vous bien et je vous dis à très bientôt pour la suite Dragon Ball Z Kakarot. Et à tous.